花火の音って不思議よね。ドーンって響くたびに子供の頃の夏を思い出すの。きっとあなたにも忘れられない夏くらいあるでしょ。でもね、思い出は昔だけじゃなくていいの。今年もちゃんと新しい思い出を作っていくのよ。花火を見上げながら今年も頑張ったなーって思えたらそれだけで十分。来年もまた笑って見られるといいね。